こんにちは、ゆうです。和田のお時間です。はい、今日誕生日だ。おめでとうございます。はい。バズドラの動画はちょっとお久しぶりですね。はい。配信等はしてたんですが、ちょっと動画しかタイミングが合わない方、TikTok でその最近ポケモン配信させていただいてるんですけど、TikTok と YouTube のなんかその同時配信みたいになって、わけわからん配信1個挟んじゃって、ちょっとすいませんでした。はい、今日はね、ちょっとね、柴犬丸がね、ガチャもね、ちょっと引きたかったんですけど、あれか、金曜日からテンスラーコラボが来るということで、で今日はね、ちょっとやっていくのは、僕の、一番初期にやり込んでたアカウントですね。はい。こちらを、こちらも無課金アカウントでも何でもないんですけど、昔課金してたんで、はい。それで、クエスト15をね、ちょっとやって、置いてたんで、はい。そして、今、あれですか、鬼滅の刃、柱稽古編やったっけ、なんかやってるらしいんで、はい。これで鬼滅の刃コラボキャラを使って、僕もパズル稽古編やっていきたいと思います。それでは早速動画撮っていきたいと思うんで、パーティーご紹介します。はい、こちらですね。はい。霞柱でございます。はい。霞柱に、はい、ガンダムを詰め込んでいました。はい。それではご紹介しましょう。はい。リーダーの和田摘山摘、お正月で和田摘山摘ですね。はい。リラ全体制にアレキサンダー大王の武器ですね。こちら。変身後が、ルーレット。と、ダブル吸収無効とジンですかね、これルーレットだけか。はい。リラスキルが水切り替え、黒同時攻撃でダメージ半減、攻撃力が15倍、4コンボ加算、水と貴族性の全プラメーターが 2.5 倍となっております。でこちらがラクスクラインですね。ラクスクライン&エターナル。はい。ラクスクライン&レッツ、もうラクスでいい。ラクスに、はい、聴覚性全パラ強化、アシスト無効戦隊にスキルチェーン2つ。でこれが玉子でしたっけ、鬼滅の刃の柱じゃなくて何だっけ、忘れました。はい。無武器です。はい。で、こちらがストライクフリーダムですね。ストライクフリーダムに直線浮遊。で、スキルブーストプラスプラスに、スキルチェーン2つ。で、これはサファイア。なんでしたっけ、宝石のトリプル宝石のフェスゲンので、副属性水に変えて、チーム HP も補っておりますと。はい。で、こちらが、霞柱の時と無一郎くんですね。はい。スキルチェーン6つにマシンキラー1つ。で、こちらは、フェスゲンの、アワリン武器つけております。で、リーダースキルが一応操作時間12秒固定と、僕にも優しい。はい。で、水機の同時攻撃でダメージを激減、攻撃力が50倍、固定1000万ダメージ、水属性の HP が 1.2 倍となっております。サブも、はい、フレンドさんも全く一緒ですね。で、バッチが HP プラスです。はい、それでは、5月のクエストレベル15、はい、パズル稽古編行きましょうか。それでは、最高。ミスったんですよ、威嚇してるつもりが、威嚇通ってへんか。威嚇通らへんやつに威嚇通して、威嚇通ってるつもりでいたんですよね、僕さっき。はい。で、1回待ちました。はい。何言ってるか分からないと思うんですけど、何言ってるか分かる方には分かると思います。はい。ほんまにあれですわ。それこそね、あれです、いい加減にしろよ、クソ野郎がですわ。はい。そうだ、はい、力だけでもダメなのです。え、もう違う、何だって一つか使っとこうか。ここですね、いい加減にしろ、クソ野郎が。はい。クソ野郎が。いい加減にしろ、クソ野郎が。いい加減に馬なれや、ほんま。で、よし、これで変身。はいはい。はいはいはい。よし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 。うお、ストフリカンストしてるやん。えぐ。あ、これコンボ、あれか、現象が無効かという。はい、それだ。霞柱さんに行ってもらって。ね、この端末がね、あれなんすわ。
ウェイ、画面でかい代わりに、iPhone SE 系列で、でかい代わりに、スキルとか、あれが表示されないっていうね。もし僕が知らん方法で、それが、いや、そこで飲み物飲むんかいって。なんか、うまいこと表示される方法があれば、ちょっと教えてください、なんか。嬉しいです。で、まあ今日はね、もうちょっと、全力で、鬼滅にね、はい、乗っかることに、はい、ちょっと遂行させていただいて、はい。よし。OK。はい。ボスがね、誰か覚えてないんですよね。で、これあるじゃないですか。さっきちょっと一回負けた時思ったんですけど、体勢をね、全く気にしてなかったっていうね。はい。ちょっとやらかしがあるんですけど、月の歌唱をした方がいいかな。色がもう決まらんでいいから別に。決まらんでいいから言うたよね。そうそうそう、アテンやったらワンパンしまうよな。お好きで食べたらなかったな。まあいいでしょ。で、指以外は効かない。で、この毒目覚めがちょっとしんどくて、ほんまに好きなキャラ入れて、スキルを間に合わせただけのパーティーなんで、これ。はい、OK。はい。よし。で、これで、だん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 、はいはい。はい。よし、あと下2つになりましたね。OK。はい。じゃあ、いい加減にしろよ。やろうが、いい加減しようよ、クソやろうが、シャワー、はい。あんまこの、お口が悪いんですよね、トキトー君。はいはい。んで、これで、蓋をしまして。よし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 、オッケー。えい、オッケー。バルキリーソウル、ウルトラソウルみたいなね、バルキリー。ここがきついんですよ、ほんま目覚めが。このウルトラソウル目覚めが、はい、これこそね、もうあんまりね、バルキリーとかね、昔からパズドラにいらっしゃるちょっと重鎮の方に言うのもなんですが、いい加減にしろよ、クソ野郎が目覚めですわ。はい。よしよし、オッケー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 。取れてるよね、つか。あ、この、さっき一回前だときに、録画オンにしていいか心配だった。で、ここちょっと面倒くさい。いや、まあまあ、ええか。スキルためにもなるし、ええか、別に。はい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 。はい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 。よしよし、うわ、怖かった。はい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 。バルキリーオーラ。ウルトラソウルオーラか。はいはい。好きな歌唱。はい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 。はいはい。ここで4ギスして。これで、こう。闇が消せないおかげで、ちょっと目覚めがね。よし。そうそう、ここでね、威嚇しちゃったんですよ。さっき。で、色をね、軽減払んでええわと思って消したら、負けちゃって、はい。思いだけでも。
ましょう。オッケー。はい。はい。ハップもナチュラルにパズルミスすんのやめてほしい、ほんまに。ナチュラルなパズルミスだけはほんまやめてほしい。なんか月の柏の、あれ、霞の柱の単体演派みたいな、誰に消されたこれ。でもここでちょっとあの、サファイア使って、回復力上書きしちゃって。ボス、どうやってやったっけ？ほんまにね、ちょっと、適当に来ちゃったんで、はい。えらいコンボ傘入ってるな。OK! よし。はい。よし。ここで回復っていいんやったらやばかった。そこでいいかけてもよかったのか。さっさ月スキル貯めれたのに。なんかギャウギャウ。あれですね。出てくるとき言ってほしいですね。ほんま。次出ますよ、みたいなね。ほら、しっかり毒も消えて。よし。しゃ。気になったけど大丈夫かな。水で今効いてるんでね。大丈夫。回復4から組みまして。はい。エルになってるもん、これ。よし。いやー、回復エル強いっすね、やっぱり、ほんまに。よし。ちょっとね、トキトウくんの、うわい、びっくりした。火力じゃ、耐久面。そこをなんか飲み物飲んでから言うんかって。氷食うやつっていうね。はい。ごめん。僕氷、噛んじゃう派なんですよね。はい。なんなら雨も噛んじゃうっていうね。はい。鉄分不足らしいですね。皆さんがそんなわけじゃないんですけどね。はい。何の話やって。よく来たわね。いらっしゃいませ、こんばんは。トゲ目覚めですわ。好きな歌唱。はい。よし。あぶねえ。しかも無効貫通組めるのでいいんか。ここ無効貫通じゃなくていいか。色さえ決めて。ここも読んで。はい。OK。はい。よし、OK。はい。首ポッキポキやわ、ほんま。で、これも大丈夫と。はい。ここは何フロア ?11 フロアでしょ。16フロア、15フロアか。ちょっと待ってくださいね。最近めちゃくちゃヘリコプター飛んでるんですよね、これ。とりあえず一旦、月の箇所を使っといて、多分ストレートで行くんで、ちょっと待ってくださいね。今、ちょっと、めっちゃヘリコプター飛んでるんですよ。ヘリコプター飛んでる間にやっと、ちょっともう、あれなんですよ。ちょっと待ってくださいね。ここ、ほんま待ってくださいね。せっかくサクサク来てたのに。
はいはい。集中力に乱れが生じるから嫌なんですよね。はいはい。これ多分足りるでしょ。オッケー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 。よしよしよし。好きな箇所で、ここまで行ったから、とりあえずここで、でこうで、ここで、はい、回復してくれよ。え、やばい、あぶねー、あぶねー、ちょっとね、柱稽古編でよかった。よし、トゲも無事にだいぶ抜いてるんで、繋がってるけどね、しっかり回復できる。オッケーオッケー、さすがラクス。うん、オッケーオッケー。あ、ここで溜めれたんか、全然忘れた。もう鼻かゆいし、んで、まあ、もちろんのごとくね、先ほどもお伝えしたんですけど、耐性武器がちょっと詰めてないので、はい、一切、まあ、年パズドラやってんねんって話なんですけど、よしよし、まあ、とりあえず、まあ、釘はねちょっと邪魔だということで、釘ちゃうわ、何だっけ、トゲか。はいはいはい、好きの箇所、はいはいはい。水はねちょっとトゲで、いやこれちょっとずるいなぁ。よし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 。で、ダメージ吸収なかったと思うんで。よし。で、ここ確実に倒すためにあれですね。月の箇所だけじゃなくて、何だって一つターンにしましょうか。はい、OK。はい、はい、はい。で、よしよしよし、ストフリが、オッケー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 、ストフリが絶対ね、ぶっ倒してくれるんで、引いていただけますか。これできれば、あ、そっか、これルーレット多めに作られるんやったっけ、76見せたら。そうやった、そうか、そうかもな。はまたあのね、また別の地下世界に行っちゃうんで。で、これちょっとルーレットが、次が13で15でオーディンドラゴンですよね。じゃあちょっと上、上着しとこう。ちょっと待って。もう喋ってる余裕がないんですよ、今。危ねえ。OKOKOK。お前の範囲はあれですね。それで首チョンパしなかったことって。はい。なんだっけ。これ大丈夫かな、これ。バンとかされへんから、過激ですね。でも、トキトー君やからね、ほとんど言うてるの。よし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 、 OK、 はい、
で、ここでちょっと一旦なんか、ためが入るんか。よしよし。オッケー。ここで倒してしまえばいい。次、覚醒向こう来るんで。よしよしよし、はい、よし、キーで、ここでオーディンドラゴンですよね。オーディンドラゴン一発で倒せるか。マシン入ってなかったっけ、これ。見えへん。オーディンドラゴンさんのね、ほんまデバフ入ってるから、あれか、スキルだけでもダメなんです。月の箇所程度じゃ多分倒せないと思うんで。思い出した、ラードラゴンやボス。大丈夫かな、何も切らないけど。マジか、クライムももちろんないし。ストフリの火力が全然入らないんで、いけるかな。よし、ちょうどいけずり、ちょうどいけずり。世界の崩壊。よし、OK。で、次の箇所。1、2、3、4、5、6、7、8。ここか。ここね。はい、我ながら三色人やとやたら やっぱりいけますね。 OKOKOK。 よし、我ながらってね、76も貯めたいし、デバフも返したいしで、あれですね、ちょっと複雑な心境ですわ、今。ちょっとストフリの上をどうするか。どうしようか。全然切るか。一発入れてからでも遅くないよね、でも。水。ここがキーね、はいはい。はいはい。はいはい、はいはい。よし、OK。はい、OK。暗闇がえぐい。暗闇耐性ぐらい、このご時世持ってこいって、ほんま。もう何してんねん、もう。これがあれか、これが稽古ですね、やっぱり。よしよし、まあ回復はできるでしょ。よし、はいはい、また暗闇ね。まあ日々はないかもしれんけど、全然覚えれへんわ。列にしちゃおうか、じゃあ。ここ水ね。水。はい。はいはい。はい。よしよしよし。
OK。核戦後、核戦後すんの。あ、そう、されたことされた気するわ。芝居丸でも。よし、で。オッケーオッケー、これだけね、水。はい、あ、つながってもうたー、やってもうたー。はいはい、オッケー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 。あ、そうか、これ暗闇になるのが混じってるんか。あ、そうかそうか。これぐらいだったら、1,2,3,4,5,6,7,8。これいける、これいける。これいける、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 これいける。これでいかんかったら、あれやで。柱、首を。よし、OK。よし、で、ストフリで、はいはい、これデバフ何パーツ、どんな削られてんのかな、これ。あ、どうせ剥がされるんや。あ、じゃああれか、イチャイチャしといてデバフ奪い返したらよかったんか。あ、でもそんな時にストフリですね。はい、オッケー。んーで、暗闇目覚めはちょっと無理なんで、はい、キーも揃えといて、はい、まずね、まず一旦はこれで、これでやり過ごしましょう。やり過ごしましょう。これはしゃあない。これはしゃあない。これはしゃあない。もうしゃあない。しゃあない。よし、よし。で、あとは回復。水だけで。OK。よし、よし。はいはい。はいはいはい。はい。はい。大丈夫かなこれ。大丈夫かな大丈夫かな。思ったら時間かけてしまった。あ、よかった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 。4ターンでしょ。月の箇所、はいはい、月の箇所、コミスドロップね。12ターンってさ、長いようで短い。ちゃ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 、操作時間12秒って長いようで短いっていうか、僕には足りないっすね。OK。よし。で、3ターンでしょ。で、こっからこいつの上限解放していって。よし。月の箇所。月の箇所って。回復エリジュできひんかったけど、まあ結果オーライということにしとこう。オッケーオッケー、これぐらいだったら全然いけそうっすね。で、で、念には念をで、ヤストフリーどうしようかな。使っとくか先に。よし、オッケー。これで。よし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 。これでストフリがどんぐらい出る？ういうい。敵の暴動ターンが変化した。
あと3ターンでしょ。で、ラストでこれストフリぶち込めるんで、オッケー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 。よしよしよし。好きな箇所。こっからあれか。敵攻撃してくるんか。はい。よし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 。あった。あ、してこへんの。はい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 。はいはい。はいはい。はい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 、よし。OK。よし、OK。2でしょ。最後にストフリが上がってくるんで、ストフリでしっかり決めることを意識してね。なんぼプレッシャーに弱くてもね。よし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 。11、オッケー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 。じゃあ、思いだけでも、力だけでもダメなものを使って、これで、あれ、レジェンドガンダムをね、倒すときに言うことセリフですね。はい、よし。これでいいか、もう。よし、これでパズルゲー5編クリア。よっしゃー、うん、よっしゃー。あのヘリコプターがなかったらね、ちょっともっと早くクリアできたんやけどね。ちょっと動画見ときます。はい、それでは結果受け取りましょうか。結果者を、はい、受け取りまして、はい、こんな感じ。こんな感じってあれ、プレイリーキーを見せます。はい、こんな感じでございましたと。はい、28分 54.5 秒ですね。はい、ヘリでちょっとね、ロスタイムがあったんで、それをね、ロスタイム言わへんのか、今アディショナルタイムか、はい、がなかったらもうちょっと早くね、の動画の尺も収まって、はい、まあ、これがちょっとまた引き延ばし、もうええか、これどうせ長いから。はい。ということで、はい、今回はこの辺でお開きにしたいと思います。見てくださった皆さん、ありがとうございました。ぜひね、トキトー君と、はい、お正月の方と、ラクスと、はい、ストフリー持ってくださる方、こんな感じでもね、僕、ぶっつけ本番やったんですけど、体勢ガバガバでも、はい、全然クリアできるんで、はい、よろしければ挑戦してみてください。ね、テンスラに向けてね、クエストまだクリアされてない方もね、まあ、テンスラコラボがあれか、シールド破壊やから、あれですね、引けたら引けたで、またそれはそれでまた楽にクリアできるんでしょうけどね。まあ、今回は、はい、私のパズルゲー5編に、はい、付き合ってくださってありがとうございました。それではお相手は私、ゆうでございました。それではね、バイバイ。